もう本当に家の中で暴れん坊になっちゃうんですね。よくワンちゃんどうしても子犬の時とかはお腹壊す子が大体大半です。皆さんこんにちは、キシペット TV の岸幸宏です。今日はですね、ジョーをお迎えした時のことを思い出しながら、これからねワンちゃんをお迎えする人たちに向けて、ワンちゃんをお迎えする時に揃えておくべき、必要なもの、経験を踏まえて、お伝えしていきたいなと思います。一番最初に必要なものはもう何と言ってもね、基本的にケージ、ワンちゃんをお家の中でも入れておくケージですね。でもケージなんかはペットショップさんなんかでワンちゃんをお迎えする時とかはね、お迎えセットみたいなのを用意してもらってると思うんですけど、大体それでワンちゃんのサイズに合った規格のものをね、お店さんで提案してもらえると思うんで、そのサイズのものを参考に、でこだわりがある人なんかはワンちゃんの体のサイズに合って、あとはインテリアにも合ったようなケージがいいなっていう人はご自身で揃えられるといいかなと思うんですけど、一点ね、ちょっと気をつけた方がいいかなと思うのは、ジョーの場合ね、外に出たい、そのケージから外に出たいなってなった時に、結構そのケージがね網のタイプだったんですけど、その網を結構カチカチしちゃって、ケージのその網と網の間に顎が挟まっちゃって、それで抜けなくなっちゃってパニックになるみたいなことがあったんで、ケージにいたずらしちゃうって子はケージのサイズとか網に注意をしてもらえたらいいかなと思いますね。一回ねこう下顎が挟まっちゃったんでね、なんかだからジョー君オーバーショットなのかなとかいう話を家族としてるんですけど、次に、必要なものは、トイレですね。今ジョー君がね飼い寝るけど、大体そのお迎えセットの中にトイレもね、そのケージと一緒に入ってると思うんですが、トイレを選ぶ時に参考にしていただきたいのが、やっぱり子犬の時はそのトイレ自体にトイレシーツにいたずらしちゃう子も多いので、で帰ってきたらもうトイレシーツがぐちゃぐちゃだみたいな、噛んで一部食べちゃったりなんかしたらね、結構それもね大変になっちゃうんで、こういう小さい時はこういうメッシュカバーをつけてもらっておいた方がいいかなと思うんですけど、メッシュカバーの一つ難点はそういうシーツのいたずらを防いではくれるんですけど、うんちをねどうしてもしちゃった後の処理が大変だったりします。結構子犬の時なんかはお腹が安定せずにですね緩かったりするんですけど、どうしてもそのメッシュカバーだと緩い時にどうしてもこのメッシュの部分にそのワンちゃんのうんちがついちゃって、それがなかなか取りづらくて毎回水洗いになっちゃうみたいなこともあるので、できればねその落ち着いてきたらねメッシュカバー取り外して使えるようなトイレにしてもらってもいいかなと思います。あとはそのワンちゃんのサイズに合ったトイレっていうのを選んでください。小さいうちはねジョーなんか今はね足上げてしちゃうんで、この間ジョーが足上げてする時の対策なんかもね、お伝えしたんですけど、子犬の時は基本男の子でも足を上げないんで、こういう平面に置くタイプのトイレでも大丈夫です。どうしたの？トイレのお話してたよ、遊んでほしいのね。次に揃えるのが、食器ですね。食器なんかはこれもねお迎えセットなんか本当に、ね、最近ペットショップさん行ったらお迎えセットで本当にフルセットつけてくれるんで、それは結構ありがたいんですけど、食器なんかも結構ねこだわりがある人が多いんで、いろいろ自分のお家にあったような食器、こういう可愛い食器がいいなみたいなので選んでもらってもいいと思うんですが、おすすめなのがこういうね台がついてるタイプ、台につけられるタイプなのはおすすめです。っていうのが、どうしても子犬の時に結構動画とかでも低いところにあるものが結構食べづらかったりするんですよね。小さい時こう踏ん張って結構なんか食べてるのにだんだん後ろに下がってっちゃったり、あとはつんのめって前にお皿に顔ごといっちゃったりっていうのであるので、こういう顔の高さが調整できるちょっと高めに、台がついてたらいいかなと思います。はい、であとそうですね、ステンレスタイプの食器なんかもやっぱりおすすめです。洗いやすいですし衛生的です。はい、陶器のやつなんかだとやっぱり繰り返し使ってたりすると欠けちゃったり、あとはその傷がついちゃったりしたらそこに雑菌が繁殖しやすくなっちゃうんで、ステンレスタイプのもので、洗いやすいし熱にも強いっていうものがおすすめですね。では次にベッドです。ベッドもワンチ子犬の時ね、じゃあもう本当に多分4ヶ月ぐらいか5月ぐらいで体がめちゃめちゃ大きくなっちゃうんで、基本的にそのベッドも子犬の時期にだけ使うようなサイズのものでいいです。あんまりね大人になってからも使うもの考えて大きいの買っちゃうと、だからベッドの縁が高かったりすると子犬だと登れなかったりするんで、あとは出られないとかねあったりするんで、極力ねパピー用の小さめのベッドでいいかなと思います。あとは本当によくワンちゃんどうしても子犬の時とかはおしっことかトイレを失敗しちゃってベッドを汚すことも多いので、もう簡単に丸洗いができるようなものを使ってもらえるとおすすめです。はい、
でジョー君もね、ほんと小さい時はもうジョーが、小さい時のジョーがすっぽり入るような小さめのベッドで、本当に丸洗いでも手でゴシゴシ洗って、汚しちゃったら洗って干してすぐ使えるっていうものを使ってたんで、もうね、どうしてもその公園の時はもう汚すことが多くて、本当に毎日洗ってんなとか思うこともあったんですけど、まあ、最近はねもうそういうこともないんで、小さい時は小さい時用のそういう使い勝手のいいベッドを使った方がいいかなと思います。で、まあ、ベッドだとセットで考えるのは、そのブランケットとかですね、まあ、ブランケットなんかもワンちゃんが落ち着いてられるようにベッドで丸くなって寝てる時に外かけてあげるものとかね、まあ、自分の匂いがついてるものが近くにあると安心するんで、まあ、そういうブランケットとベッドセットにしてあげるといいかなと思います。で次に、おもちゃですね。もう本当に人間の子供と一緒で、もう遊ぶか寝るかご飯食べてるか、大体この3つなんですけど、パピーの時は、まあ、遊ぶ時に、まあ、一緒に遊んであげるようにおもちゃで、どうしてもその子犬の時だとそのおもちゃを使って遊ぶっていうことをまず覚えさせたいからおもちゃなんですよね。どうしてもその手で遊ぶ、飼い主さんの手で遊ぶことを覚えるようになると、やっぱそのね、甘噛みでも手を噛みに来るようになったりね、そのおもちゃなんかどうしてもこのこっちで遊んでもらいたいのにっていうので、他の噛んでほしくない、遊んでほしくないもので遊ぶ癖ができちゃうんでね。ね、なんでそのまずこれで一緒に遊ぶんだよっていうおもちゃを用意してあげた方がいいかなと思います。で、あとは小さい時に、まあ、こういう、ね、これなんかパピーにもおすすめできる小さめのおもちゃなんですけど、ジョー君ね、大人ですけど、これもねすごい興味あるんですけど、やっぱりこう布製でできて柔らかくて、で、まあ、どうしてもね小さい時噛む力がまだまだ弱いんで、そこまで壊れないんですけど、まあ壊れたら誤飲とかかけらとかを誤飲ちゃいけないんで、まあ、壊れたらすぐに取り上げてあげることを気をつけてもらった方がいいかなと思います。まあ、これなんかはねどうしても一人で遊んだり振り回したりするようなおもちゃなんですけど、小さい時からロープ状 の、 引っ張り合いっこするおもちゃなんかはジョーはすごい使って遊んでました。引っ張り合いっこしてたら、まあ、すごいワンちゃん疲れるんですね。で雨の日なんかどうしても散歩できないし、そのパピーの時なんかはまだ予防接種あるまで外で遊べないってなると、結構活発な子だともう本当に家の中で暴れん坊になっちゃうんですね。なので、引っ張り飼い主さんと引っ張り合いで遊ぶようになると、ワンちゃんめちゃめちゃすぐ疲れます。でよく眠ってくれるようになるんで、まあ、とにかくワンちゃんのストレス発散になるもの、うん、で引っ張り合いの時にね待ての練習なんかもできるんで、引っ張り合いっ子ができるロープ系のおもちゃなんかは本当におすすめです。ねえジョー君、今でも引っ張り合いっ子大好きだもんね。次に、ご飯なんですけど、大体ねご飯なんかはまあそれこそペットショップさんだったりブリーダーさんだったりで迎え入れられた時に、この子このご飯食べてましたよっていうのでおすすめしてくれるご飯があると思うんですけど、基本的にはまあそれを、最初は与えてください。っていうのがまあなんでかっていうと、すぐに切り替えるとご飯がすぐに変わったりしたらお腹壊す子が大体大半です。まあ中には結構平気な子もいるんですけど、大体の子がやっぱりすぐにご飯変えるとお腹が緩くなっちゃうんで、まずは今食べてるご飯を、食べさせてもらいながら、でもし切り替えたい、このご飯あげたいなっていうご飯があるんでしたら、その元々あげてたご飯から徐々に分量を増やしていって切り替えていく切り替え方がおすすめです。でジョーなんかはね本当にジョー君ほら懐かしいでしょ、ジョー君ね小さい時よく食べてたのはこのスマイリーとケナイ、まあ、大体うちはもうこの2つ合わせて食べさせてたんですけど、まあ、この2つ選んだのは何かっていうと、まあ、中身もね個人的にすごいいい原材料と中身の成分使ってるなっていうのでこの2つ選んだっていうのと、あとはふやかしやすい、これの時期ね、まあ、小さい時は特に歯もまだまだ弱いし噛む力もないですし、離乳食っていうような形でふやかしてご飯食べさせてました。でふやかして食べさせるにあたってこの2つは結構ふやけやすいです。このスマイリーなんかもね、これなんかはドライフードで、ドライフードなんですけど、結構水の中すぐつけてたらすぐにふやふやになってましたね。まあ、それはなんでかっていうと、なんかつなぎが少ないからっていうのは話は聞いたことあります。でこっちもケナインなんかもフリーズドライのご飯で、もう手で潰して粉末状にしてあげて、お湯を注いであげるとすぐに、ふやけてるので、ジョー君が子犬の時はよくあげてましたね。はい、ただまあお湯ふやかす時にちょっと注意してもらいたいのが、まあ、温度ですね。人肌よりちょっとぬるいかなぐらいの温度がいいです。あんまり熱すぎるとそのフード自体の成分も壊しちゃいますし、ワンちゃんもねやけどしちゃったりするんで、本当に人肌のぬるま湯でふやかしてあげるのがおすすめです。次にカラーとリードなんですけど、まあ、子犬の時期にカラーとリード、まあ、まず基本そのリードなんかはねお散歩の時に必要ですし、まあ、カラーなんかもね最近だとつけないよっていう人もいるんですけど、個人的には、リードは
つけた方がいいです。まあ、最悪何かではぐれてしまった時とかは、まあ、リードなんかもねいりますし、まあ、お家の中ではつけないよっていう人もいるんですけど、まあ、いわゆるねこういう殻なんかも小さい時にこういうのをつける練習をしないと、まあ、もともとつけてないとですねやっぱりこれがつけてること自体が違和感で、ずっとジョーもねつけ始めの時にもう練習でずっとつけてたんですけど、ずっとそこかゆがったりですね、なんかその違和感からもそれを外そうとしたりするんですけど、やっぱりずっとつけてると、これジョーもね今ずっとねこの首輪つけてるんですけど、ずっとつけてたら違和感、ワンちゃんにとっても違和感なくなってくるんで、まあ、そのつけてても違和感がなくなるような訓練を子犬のうちにしてあげるっていうのがおすすめです。あとはもうその選び方としては、やっぱりすぐに子犬の時期って体の大きさ変わっちゃったりするんで、本当に練習用のカラーでいいです。首輪でいいです。なんでね、正直もう物は何でもいいです。まあ、つけてて可愛いなっていうデザインのものを飼い主さんがあったら、それを選んでつけてあげるといいかなと思います。で、リードなんですけど、リードもねお散歩行く前からとりあえずその練習用のリードを用意して、お家の中でお散歩する準備をしていってもらえたらなと思います。そう、リードの選び方として結構ね最近伸縮リードって言って、手元でね巻き戻したりができるリードがあるんですけど、そういう伸縮リード結構選ばれるね、最初からそれを選んで使おうとする飼い主さんもいるんですけど、正直もしそのワンちゃん飼うのが初心者っていうことであれば、最初から伸縮リードっていうのはあんまりお勧めしないです。っていうのはなぜかっていうと、このリードのね、お散歩のリードってどういう役割をしてるかっていうと、本当にねリードってその名の通り、ワンちゃんをリードする、導くための紐なんですね。でこれで、ワンちゃんと自分をつないでいる。でそのつないでいて、このリードのこの張りというかね、テンション、リードの張りで、ワンちゃんって結構その飼い主さんとの意思疎通をするようになるんですね。伸縮リードだとどうしても伸び縮みをするものであったり、あとはテープが細かったりするので、そのテンションの調整、張りの調整っていうのが結構その難しかったりするんですね。基本的にそのまずお散歩慣れて、飼い主さんと一緒のペースで歩ける、飼い主さんの横もしくは後ろを歩けるように練習をしてから伸縮リードに移った方がいいかなと思います。なんで小さい時はねこういう形で、まず練習で、あとこのねリードも絶対ちっちゃい時、つけ慣れてない時は噛んじゃって、最悪ね噛む力が強い子なんかだと普通にリード引きちぎっちゃったりするんで、そういう練習の時はもう壊れてもいいリードを選んでもらう方がいいかなと思います。次に、これはお店でもあんまり勧められないんでね、あってよかったなと思うものなんですけど、ワンちゃんのトイレ用のゴミ箱、ワンちゃんのトイレの、その例えば排泄物だったり、汚れたシーツとかですね、専用の小さいゴミ箱を用意してもらうと QOL 上がります。っていうのがやっぱりそのどうしてもね排泄物匂いがするものなんで、人間のゴミとかと、一緒に、捨てちゃうとどうしてもそのゴミ箱から匂いがするようになったりですね、あとはそのやっぱりそのゴミを捨てる環境もね、毎日そのゴミ捨て場に、集積して、例えばマンション住まいでいつもゴミ捨て場にいつでも捨てられるよって人だったらいいんですけど、まあ、どうしてもね、ゴミを捨てる曜日が決まってたりすると、家の中にそういうワンちゃんのね、排泄物とかそういう汚れたもののゴミが溜まっていくと匂いがするようになっちゃうんで、極力そういう匂いが外に漏れないような作りになってるゴミ箱、うちなんかスチールの、結構ね、しっかりしてるゴミ箱、その小さいものなんですけど、それを買って用意したんですけど、それはすごい便利ですね。今でも使ってます。これはもう多分ずっと使い続けるものになると思うので、まあ、そういったものをねトイレの近くに置いてあげるとすぐにゴミ出せるっていうのが、すごいね、うちとしてはもうそれがなくては欠かせないものになってるので、そういうものをご用意するのもおすすめです。はい。で、次に、あとこれはその買って揃えるものじゃないんですが、まあ、絶対あった方がいいのは、行きつけのトリミングサロンさん、もしくはペットショップさんと、あとは獣医さんですね、近くでいつも通えるような獣医さんを、見つけておくっていうのは大事です。まあ、なんか元々ね、ワンちゃん飼われたことがあって、前にも言ってた、ここは安心して任せられるよっていうところがあれば、そこ引き続きね行ってもらったらいいかなと思うんですけど、やっぱりね飼い始めてすぐにってなると、じゃあどこがいいかわからないっていうこともあるので、まあ、そこはね、まあ、口コミであったりで調べたり、あとはその獣医さんなんかだと、意思疎通がきちっとできるところかどうか、どうしてもね我々その獣医学的にも、その例えばワンちゃんの生態にも全然ね素人だったりするんですけど、その素人の我々が言ってもしっかりその
まあ、今の状態であったり、まあ、こういう治療をやりますとか今この状態なんでってちゃんとね我々に分かるように説明してくれる獣医さんを選ぶのはおすすめですね。一方的なコミュニケーションじゃなくて双方にコミュニケーションができることが僕は個人的には獣医さんを選ぶ一つの基準だと思ってます。今回はね本当に一例なんですけど、まあ、皆さんの方でも何かいいおすすめのものがあったらぜひコメント欄によろしくお願いします。はい、ではねここまで、ジョー君お迎えした時のことを思い出しながらね、ワンちゃんをお迎えする時のための、お話をしたんですけれども、まあ、こういうのをねいろいろ先にね調べては知っておいた方がこのお迎えした時にあんまり苦労しないかなと思うんでね、ぜひねこれからワンちゃんお迎えしようかなっていう人はこの動画参考にしていただけたらなと思います。でこの動画ね参考になったなって思う方がいらっしゃったらぜひグッドボタンお願いします。はい、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。はい、それではね、こうやってねもうジョー君もねこの大きくなってもう2歳半なんですけど、もう楽しくワンちゃん迎えれたらすごいね楽しい日々が待ってるんで、皆さんもぜひこれからワンちゃん迎えようと思う方は前向きに検討してください。はい、それではねまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。